じゃあ、そろそろアッパーに向けて、アッパーに向けてね、アッパーに向けてね、アッパーに向けて、しかし本当に実に、うん、10年ぶりです。10年ぶりね、楽しいね、やっぱりね、うん、楽しいです、うん、かつてハードロックス、今も現存するんですよね、ハードロックスも。そうそう、明日一応ハードロックス、一応って言った方がいいですけど、明日一応っていうのはどうなんだ。ね、だからハードロックスの中で、だから4、5年ぐらい前ですか、はい、このハードロックカフェでやらせていただいて、そうだね、カズ、黒瀬翔太郎、草さんっていうのはよくあったんですけど、そうで、西尾智弘だとか、いろんなギターがこのバンドに乗っかったんですけど、オリジナルは彼です。オニダセクションよろしく。マジで、リハーサルで、なんとみんなのスケジュールが合わなくて、朝10時からリハやったんですけど、全然ね、全然スイッチが入ってない状況で、俺はちゃんと1時間前から入ってた。お前は間違えて9時に来たんだよ。威張ってんの、俺は9時に来た、それはただのポカだって。いや、珍しいなと思って、こっ俺より先にブルーが、俺はえらい気合入ってんだと思ったの。うちにいたのに違う、お前は違う、絶対おかしい。お前は朝9時にうちに電話かかってきて、そうだろう、スタジオどこだって、渋谷だって言ったんだけど、ほんで、お前どこにいるって言って、俺、うちにいるって言って、俺もう来ちゃったって、バカじゃないの。おいおい、なんだ、あれ忘れてしまった。忘れてしまったよ。関君のことじゃないの。いや、何のこと、カズのこと。まあいいや。メンバー紹介、あ、メンバー紹介やろうよ。メンバー紹介地方省なるよ。でも時々名前、顔見ながら翔太郎だっけ、聖太郎だっけ。俺、リハビリ行かないとダメ。じゃあ、翔太郎が、メンバー紹介して。オーケー、オンボーカル、ファイユーチューン。
Yeah.